皆さんこんにちは、アイリス卓球場のコッシーです。本日の動画はですね、相手の攻撃を封じるために必要な技術ストップについてやっていきたいと思います。レッツゴー。まずストップについて大事なのは、捉えるタイミング、バウンド直後ですね、相手の力を利用して飛ばすように。で、それでも前に飛んでしまいがちなので、少し横にこう力を逃がしていくことが非常に大切になってきます。今みたいにストップをするときに前にグッてやってしまうと、切れるは切れるんですけど、だいたい短く止まらないので、まあ、こんな風に前に力をやってしまう方におすすめの練習方法として、手のひらにラケットを置いてやるのが非常におすすめです。はい、こうするとボールに力を加えることができないので、短く止める感覚を非常につかみやすくなります。なので、まず力が入ってしまう方は今の手のひらに置いてやることから始めてみてください。まずこれで感覚をつかんで、あとは少し横に力を逃がしていくっていう感覚をつかんでいけるといいと思います。で、これはどっちの横に逃がしても大丈夫なんですけど、基本的には外側に逃がしていく方がやりやすいのかなと思います。で、ストップの時には回転の見極めも非常に大切で、下回転の時にあまり上から入りすぎてしまうと落っこちてしまうんですけど、ナックルの時に後ろから入ってしまうと上がってしまうので、ナックルの際には少し上から入っていくことがおすすめです。なので、しっかり回転を見極めてやっていくようにしましょう。はい、こんな感じでナックルにもストップをして、あとは上回転に対してのストップも少し難しいんですけど、上回転サーブを出す人って長く来ることを待っているので、そこに対してストップがあると相手の読みを外すことができるので、まあ、少し上回転にもストップが時々できるといいのかなと思います。ちょっと上回転もやってみます。今は左利きの重横回転なので、手首をまっすぐにして取ってしまうと回転の影響を非常に受けてしまうので、少し手首を開いて回転の影響を受けないようにストップをしていくっていうことが大切になってくると思いますので、まあ、皆さんもその横上回転に対してしっかりと、まあ、左利きの巻き込みであれば外側、左利きの重横であれば少し内側を取るように面を出してストップをやってみてください。本日の動画が参考になった方は高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。ありがとうございました。